はじめまして、ゴタと申します。インスタ360 GoTo を購入するにあたって、いくつか気になることがありました。そのうちの一つが、どれほどの発熱があるのかということです。いろいろな動画やレビューを見てみましたが、発熱について具体的な数値を載せたものはありませんでした。結局、わからないまま購入してしまったのですが、誰もやってないなら自分でやってみようということで、温度を測定してみました。インスタ360GoTo の購入を検討している方の助けになれば幸いです。まずは試験環境をお見せしましょう。これが試験環境です。少しずつアップデートしているので、細部が違っていたりしますが、大枠は変わっていません。今回の主役であるインスタ360GoTo は、接触による温度変化を避けるため、ナノコードという紐でレンズガード部から吊り下げることで固定しています。温度計測は放射温度計で行います。あまり精度の高いものではありませんが、趣味で使う分には十分な精度です。非接触で温度を測れるので、今回の実験には最適だと思われます。実験の記録はこのカメラで行っています。温度データに関しては、このカメラで撮った画像から人力で拾っているので、収集感覚があまり密でないことはご容赦ください。こちらは真上から撮った図です。放射温度計がインスタ360GoTo の中央を狙っていることを確認できます。こちらはもう少し角度を落として撮ったものです。背面を測定するときは前に鏡を置いて動作表示 LED が見えるようにしています。放射温度計は真ん中より少し下くらいを狙っています。それでは試験を開始しましょう。まずは通常のビデオモードで画質設定を 1080p、50fps で前側の温度を測っていきます。室温は 22.5 度、エアコンをつけていないので無風状態です。今録画をスタートしました。ノーマルビデオモードの録画時間は通常15分が限界なので、今回はそれで行います。録画中は温度計の表示ぐらいしか変わらないので30倍速でお送りします。温度変化を折れ線グラフにしているのでご覧ください。録画終了時の温度は 42.4 度、スタートから21度上がったことになります。42度といえばだいたいお風呂の適温と同じぐらいです。触るとあったかいなとは感じますが、特に問題のある温度ではありません。続いては先ほどと同じ条件で裏側の温度を測定していきます。インスタ360GoTo は裏側から放熱をするらしいので、先ほどの結果より高くなることが予想されます。録画終了時の温度は 63.3 度、スタートから 39.7 度上がったことになります。 63.3 度といえばかなりの高温です。機械などの接触限界温度を定めている IEC 623368の1によると、10秒未満しか触ってはいけないレベルの温度となります。実際に触ってみると、
触った瞬間はそこまで暑さを感じません。しかし1秒2秒と経つごとに暑さが増していき、5秒ぐらいで手を離したくなります。触った瞬間に火傷するようなものではありませんが、できるだけ触らないようにするべきでしょう。前後の温度が測定できたので、その違いを見ていきましょう。録画を開始してしばらくは、前面の温度の上がり方が緩やかなことがわかります。それに対して裏面は、開始後3分間ほど急上昇を続けています。時間が経つにつれ、前後とも上昇率は落ちていきますが、頭打ちになることはなく、録画終了まで上昇を続けています。基本的に背面の温度の方が本体内の温度をよく表しているように見えますので、今後の試験は背面の温度で行おうと思います。続いては、同じノーマルモードで解像度の違いにより温度に差が出るのかを確認していきます。先ほどの 1080p フル HD から変わって、1440p での録画となります。録画終了時の温度は 68.0 度、スタートからは 45.6 度上がったことになります。先ほどの 1080p での結果と比べてみましょう。スタート時の温度は 1440p の方が1度以上低いのですが、約2分ほどで追い抜いて、その後も少しずつ差を広げていきます。最終的な温度差は約5度。10% ほど 1440p の方が発熱量が多いようです。最後に解像度は 1080p に戻し、15分以上の録画を試してみたいと思います。ノーマルビデオモードでの録画は通常15分までですが、ドローンに取り付けて飛ばすなど冷却がうまくできる状態に限って30分の設定をすることができます。 FPV モードというこのモードを使って実際は何度まで録画できるのかを試してみたいと思います。赤い折れ線が FPV モードでの温度、オレンジの方は先ほど計測した15分設定での温度変化です。15分まではほぼ同じカーブを描いているので、 FPV モードとの違いは録画時間だけということがわかります。録画は26分7秒で止まりました。温度は 70.6 度、ケースリモコンの表示がカメラが熱すぎますとなっているので高温での停止です。実際バッテリーはまだ残っていました。これ以外にも何度か試してみましたが、だいたい70度前後でカメラがオーバーヒートするようです。これで今回の実験は終了です。想像した以上に温度が上がっているなというのが正直な感想です。しかし一方で、触ってみると、温度の割には熱く感じませんでした。これは本体のほぼ全てがプラスチックで覆われているのが関係しているようです。今回の実験はノーマル動画モードでしたが、次はさらに発熱が大きいというプロモードでの録画もテストしてみようと思っています。他にこんなことをしてみてほしいということがありましたら、お気軽にコメントをお寄せください。その他質問などもお待ちしています。それではご視聴ありがとうございました。